俺、高藤亮、7年前の夏、俺は大学卒業後、就職が決まらず気楽なバイト生活を送ってた。亮、ヒッチハイクで日本縦断しね。ヒッチハイクか、いいな。単調な毎日に退屈していた俺は、和也の提案に飛びついた。九州に住んでた俺たちは空路で北海道に行き、ヒッチハイクで列島を縦断することに。どう止めんだ、こんな感じ。おお、止まってくれた。最初は要領を得なかったが、しばらくするとコツをつかみ、4日目には本州に到着。だが半月後、甲信地方で俺たちは生涯のトラウマになる体験をする。ああ、全然止まんねえ、車も通らねえし、やべえよ。夕方、さびれた国道沿いのコンビニで降ろしてもらうが、次の車が捕まらない。30分交代で車を止めるやつと店内で涼むやつに分かれるが、すでに深夜1時半。最悪俺が市内まで送ってあげるよ。すみません。もう店長の行為に甘えるかと思ってると、駐車場に1台のキャンピングカーが止まった。60代くらいの奇妙な格好の男が車から降り店に入ってくる。テンガロンハットにスーツって。男は大量の絆創膏と 1.5 リットルのコーラ2本をカゴに入れ会計へ向かうが、その間ずっと俺の方を凝視していた。男が出て行き、ほっとしたのもつかの間、駐車場で和也と話し出したのだ。この人が乗せてくれるってさ。いいですよ、さあどうぞ。最初は気味悪かったが、近くで見ると人の良さそうな親父だった。だが車に乗り込むなり、目に飛び込んできた双子のおっさんに一瞬で思考がフリーズ。うん。後部座席に並んで座るそいつらは、その異様な服装から顔、仕草に至るまでことごとく同じなのだ。思考停止状態のまま父親に促され腰を下ろすと車が走り出す。俺は聖ジョージ。私はセントジョセフィーヌよ。純白のドレスにバカ殿みたいな白塗りの母親、二人の名前もまた尋常じゃない。ほっぺに青旗がある方が青、赤ら顔の方が赤よ。双子のありえない名前に再び絶句。こんなところに長いは無用だ。和也と目くばせし、適当な場所で早く降りようと心に決めた。その間もシンクロしてコーラを一心不乱にラッパ飲みし続ける双子。全員狂ってる。もう我慢の限界だ。もうこの辺で結構です。和也も思いは同じらしく、15分もしないうちに口を開くが、親たちが躍起になって俺たちを引き止めにかかる。クマが出るから今日と明日は。せめて晩餐を食べてきなさい。深夜2時に晩餐って、母親も意味不明だが、とにかく降ろしてもらえる気配は微塵もない。おもむろにキャンディーを舐め出す双子に唖然とし、小声で言葉を交わす。マジヤバくね。ああ、言葉をうっかり聞き逃すと、聞こえてたか。父親の恫喝に笑い出す双子、もはやホラーだ。国道を恐れ山道を30分ほど走り、小川のある開けた場所で車が止まると、まだ誰か乗ってたのか。車内の最後部の扉から聞こえる子供の笑い声、背筋がゾッとした。マモルもお腹すいたよね。マモルは出したらダメ。突然口を開きハモる双子。そうね、マモルはお体弱いからね。大爆笑する父親、全員完璧いっちまってる。外に出ると、父親とお揃いの格好をした2メートル近い男が口笛を吹きながら動物を解体していた。キャンピングカーのフロントに描かれた十字架が焚き火に照らされ不気味に浮かび上がる。さあ席に着こうか。父親が声をかけるとナイフを置き、煮えたぎる鍋の中身に味付けを始める大男。処分してきます。あ、俺も。逃げる合図だと気づき、和也と一緒にその場を離れた。だが森へ入り逃げようとした瞬間、車高部の窓に異様なものが浮かび上がる。突出した額、位置が異様に低い両目にパンパンに腫れ上がった両手、もう限界だ。俺たちはダットのごとく森へ逃げ込んだ。晩餐が冷めるぞ、戻りなさい。後方で奴らが何か叫んでたが、気にする余裕はない。やばいやばいやばい。何度も転びながら国道へ出ようと森を下るが、迷ったらしく一向に明かりは見えない。心臓と手足が限界でへたり込んだ。あのホラー一家追ってくるかな。俺たちを食うわけでもなし、さすがに来ねえだろう。服は置いてきたが、幸い携帯と財布は無事だ。精神も極限状態で不意に笑いが込み上げる。最後に見たやつちびりそうになった。マジ半端ねえ。だがひとしきり笑った後現実に戻り、遭難してはたまらないので朝まで待つことに。極度のストレスと疲労でそのうちまどろみ始め、はっと目覚めると午前4時。おい、何か聞こえないか。ああ、緊張した面持ちで言われ耳を澄ますと、遠くでかすかに聞こえるのはあの口笛の音だ。
あの大男か。探してるんだよ俺たちを。眠気も吹っ飛び、俺たちは猛スピードで夜明けの森を走り出した。20分ほど走り、今は使われていない駐車場に出たが、マリー払いて。カズヤが古びたトイレへ直行。トイレの前でカズヤを待っていると、なあ女子トイレで誰か泣いてね。え見てきてくれよ、ひどく泣いてる。確かに女の泣き声が聞こえる。俺は意を決して女子トイレに入り、個室の前で呼びかけるが、大丈夫ですか？体調悪いんですか？一向に返事がないと、その時駐車場の上の道から車のエンジン音が聞こえてきたのだ。確信にも似た嫌な感覚に襲われ、外に飛び出し、カズヤを呼ぶ。カズヤ、車の音がする。奴らかもしれないから早く出ろ。わかった。青ざめたカズヤが現れると同時に、道を下ってくるキャンピングカーが見えた。とっさにトイレの裏側に隠れ、息を殺していると、車が駐車場に入ってきた。車のドアを開ける音に続き、近づいてくる足音。万一の時は後ろにある5メートルほどの崖を飛び降り逃げるしかない。男子トイレに誰かが入ってきた。いやー気持ちがいいな。ハレルヤハレルヤ。ショーをしてるらしい父親に続き、複数の足音。双子と母親だろう。女子トイレからはなおも泣き声が続く。髪がない。母親の声と泣きじゃくる女の声が女子トイレから聞こえるが、なんで変態家族は誰も反応しない。泣き声はスルーして全員トイレから出て行ったのだ。カズヤと二人困惑していると、再び父親の声が聞こえてくる。うわ、待つ。もうすぐ来るから。なんで？どうやら変態家族は大男を待ってて、双子がぐずり父親が殴ったらしい。恐怖を通り越し、変態一家に怒りがこみ上げるが、しばらくするとあの口笛が。じゃん、来たよ。軽快に口笛を吹きながら用を足す大男。女の泣き声が一段と激しくなる。だが大男もまた泣き声に気づかない。泣き叫ぶ声が断末魔のような絶叫に変わり、ふっと消えた。しばらくして大男は口笛を吹きながらトイレを出て行った。女性のことが心配になり、駐車場を伺うと大男の背中が見える。ふくらったよな。不意に奴が叫んだ。そうだそうだ、罪深かったよね。父と母に続き、双子のおっさんの笑い声。全く意味不明だが、俺たちのことではないらしい。出来叫んだよな。泣いた泣いた、ハレルヤ。やがてエンジンの音が聞こえ、車は走り去った。急いで女子トイレに入り確認するが、誰もいない。鍵も全て壊れていたのだ。お前ももう気づいてるだろう、女なんて最初からいなかったんだよ。全て幻聴だとでも言うのか。俺たちは奴らに遭遇するのを恐れ、車道を避けて林を突っ切ることに。無言のまま歩き続けて2時間。ついた、助かった。ようやく国道に着き、胸をなで下ろすが、着替えも荷物もなくしてしまった。ふとコンビニ店長の顔が思い浮かび、意を決してヒッチハイク。山で迷ってしまって、 S 町のコンビニまでなんですが。ああいいよ。ボロボロの俺たちに驚いてたが、トラックの運転手は快く乗せてくれた。1時間後、コンビニに着いた俺たちは一部始終を店長に話すが、キャンピングカー？いや、俺は君たちが国道沿い歩いてくの止めただろ？追いかけて話しかけたのに無視するから、正直気味が悪くってさ。最初店長もグルで嘘をついてるのかと思ったが、それも違う気がした。結局さっきの運転手に頼み込み、もう少し乗せてもらえますか？ああ、別にいいよ。再び同乗させてもらうことに。だが窓から外を見ながらしばらく行くと、止めてください。廃業したドライブインにあの車が止まっていたのだ。あの、5分だけ待ってください。おう。車を路肩に止めてもらい、朽ち果てたキャンピングカーに近づく。間違いなくあの変態一家の車。ドアをこじ開け中に入ると、おい、俺らのリュックだ。どういうことだよ。中の衣類も何十年も放置されたようにボロボロに朽ち果てていたのだ。外に出ようとした時、奥のドアから音がし、一目散にトラックに戻ると心配そうに尋ねられた。なんかあったか？なんか口笛がして、変な帽子かぶった影が見えた気がしてさ。こんな曲だと彼が真似したのはあのメロディー。俺は恐る恐る運転手に尋ねた。あの、最初乗せてもらったところの近くで事件か何かありました？あー、昔若い女が殺されたな。トイレでですか？なんで知ってんだ？二人とも全身が総気だった。
その後俺たちは新幹線を乗り継ぎ、翌日には地元に帰ったが、あの夜遭遇した変態家族、トイレの鳴き声、朽ち果てた車とリュック、すべて謎のまま。だがあれ以来俺はあのメロディーがトラウマだ。